手応えありですな。油断した。
我が敵を撃て。積年の裏で荒らさせてもらおう。貴様強い。内向の栄誉突きゆがて。私の力を見切れ。わしにもまだまだ先がありそうじゃな。光の末裔どもめ、次はないと思えよ。ローガ、なぜお前が闇に加担するんだ。悪いなエルウィン。ソニアを守ってやれるのは俺しかいないんでな。ソニアと会えたのか。ああ、だからこそ俺だがソニアのためを思うのなら闇から救ってやるのが本当ではないのか。このまま闇にいてもソニアのためにならないはずだ。俺なりにソニアの説得はしている。だがソニアの心に刻まれた傷はそう簡単に癒せはしねえ。だから俺はここにいてソニアを守ってやらなきゃならねえんだ。すまねえなエルウィン。ローガ、